西田有志、すでにナンバーワンを目指しオンリーワンの存在となる。飛べ未来へ。ナンバーワン&オンリーワン、ジェイジェクト。この国にはとてつもなくうまいポテトチップスがある。噛むほどうまい。日本には堅揚げポテトがある。カルビー。よっしゃ、もう3周年、すごいです。まだまだ3周年、これから